event is starting shortly, so please be seated. Ladies and gentlemen, we will start the event shortly. Please be seated.
Excellencies, distinguished guests, participants, ladies and gentlemen, good morning, and we are delighted to start the LEADERS special event on women's empowerment. At the outset, representatives from international organizations and stakeholders are going to hand over their respective executive summary of reports or recommendations on women's empowerment and gender equality to Prime Minister Abe, G20 presidency for 2019. Representatives, those who are submitting their reports, please come closer to the stage following the guide of staff. First, Mr. Guia, Secretary General of OECD, and Mr. Ryder, Director General of ILO, are going to hand over the reports titled Women at Work in G20 Countries, Progress and Policy Action. Thank you very much. And next, Ms. Lagarde, Managing Director of IMF, is going to hand over the report on women's economic empowerment and IMF. Thank you very much. Now, next, Mr. Nakao, President of ADB, and Ms. Carter, ADB Program Coordinator working in Sri Lanka, are going to hand over the report on the implementation of WE5 project titled Promoting Women's Entrepreneurship in Sri Lanka. Thank you very much. Now, Ms. Mlambo Nukuka, Executive Director of UN Women, hands over their key policy recommendation on gender equality and women's empowerment. Thank you very much. Mr. Malpass, President of the World Bank Group, hands over the report about activities of WE5, for which the World Bank plays a key role as its secretariat. Thank you very much. Ms. Koch Melang, President and Founder of the Women Political Leaders, Ms. Tsuchiya, Leader of the Delegation of the WPO Summit 2019, and Ms. Kamikawa, WPO Ambassador of Japan, are going to hand over their outcome declaration issued at the WPO Summit 2019, just held in Tokyo from June 25th and 27th. Thank you very much. And lastly, Ms. Meguro and Ms. Yoshida, co-chair of W20 Japan Steering Committee, are going to hand over the prioritized outline of W2 communique. Thank you very much. Now, Prime Minister Abe will make remarks. He will speak in Japanese, so those who need simultaneous translation, please wear the receiver for the simultaneous translation. Prime Minister, please. 各国の首脳の皆様、マシマ・オランダ王妃およびイバンカ・トランプ、米国大統領補佐官、国際機関、そして代表の皆様、そしてご列席の皆様、本日ここに重要な政策課題である女性のエンパワーメントに関して皆様と集まることができ、大変嬉しく思います。国際機関、組織の皆様には G20 に対するさまざまな貢献に改めて感謝申し上げます。G20 議長として女性のエンパワーメントの前進に取り組んできました。皆様の協力を得て、主として3点報告できることを嬉しく思います。第一に、女性の労働参画について、25x25 目標の達成に向け、各国の状況を首脳レベルでフォローアップする仕組みを作ります。日本が良い進捗を示していることを嬉しく思います。第二に、女子教育支援について、すべての女子が少なくとも12年間の質の高い教育にアクセスできる世界を目指します。これは、私がノーベル平和賞受賞者のマララさんと約束したことでもあります。日本として、まず2020年までの3年間で少なくとも400万人の途上国の女性たちに質の高い教育、人材育成の機会を提供し、安心安全な学びの環境の整備に力を尽くしていきます。第三に、女性起業家支援の継続や、ビジネスリーダーの雇用を民間の取り組みや、G20 の理論に適切に反映することも重要です。イバンカ補佐官の協力のもと、メルケル首相の議長下で立ち上げられた女性起業家資金イニシアティブの順調な実施を歓迎します。また、
提案者トルドー首相をはじめ各国と協力し、女性ビジネス関係者の自律的なネットワークであるエンパワーの立ち上げを支援していきます。さらに牧島国連特使が W20 の活動を側面支援することになったことを歓迎します。さまざまな発展段階にある G20 の国々が一致して女性のエンパワーメントの取り組みを進めていくことが G20 全体のさらなる発展の大きな推進力となると確信しています。来年も7月3日4日に国際女性会議 WOW を開催します。ぜひ皆様に来ていただければ幸いでございます。引き続き共に皆さん進んでまいりましょう。ありがとうございました。 Thank you very much. Thank you very much, Prime Minister. Now, UN Secretary General's Special Advocate for Inclusive Finance for Development, Her Majesty 国連事務総長、特別提唱者、オランダ、マキシマ王妃、お願いいたします。安倍総理、閣下、皆様、大変私興奮を覚えております。この重要なイベントに出席できまして、私、国連特別提唱者として10年務めておりますが、現在の女性のエンパワーメントが私の仕事の中心でございました。私の G20 の包括的にわたるのグローバルパートナーシップの名誉パトロンとしての仕事の中核でもありました。私どもは類まれなチャンスを私どもは持っているのです。女性の経済的なポテンシャルを解き放つということで、女性が男子と同じ役割をその市場で果たすならば、グローバルの GDP に2025年までに28兆ドル加わるということです。これは家族にとって意味すること、子どもの教育について意味するところ、そして子どもの福利について意味するところが非常に大きいのです。女性のアパートメントがあれば3つの主要なアクションが取れるということを申し上げたいと思います。まず我々はデジタル格差を解消しなければなりません。女性があらゆるチャンスをつかめるように、第4次産業革命のあらゆるチャンスをつかめるように、低所得中所得国におきましては女性が 26% 男性に遅れを取っているのです。モバイルのインターネットの使用において、それは近代的な最も経済エンパワーメントのソリューションであります。モバイルバンキングとか、あるいは技術、あるいはデジタイゼーションの依拠という意味で女性が非常に遅れているのです。2番目に法的な規制的な障壁を取り除かなければなりません。エンパワーメント阻む、そういうものを取り除いていかなければなりません。低所得国におきましては、例えば女性は男性よりもチャンスが 33% 少ないのです。身元確認 ID を持つ、そして世界の3分の1が女性の自由な移動を規制しております。これが 7% のギャップになっております。男女間での口座を持っているか否かの差が 7% ということでありまして、女性が経済的にエンパワーメントするという意味でこのギャップを埋めなければなりません。そして3番目に、女性が公共財へのアクセスを持たなければなりません。これは基本的な基盤サービスで、女性が正式なデジタル経済、そして金融システムをジョインするために重要なのです。連結性、ファイバーセキュリティ、デジタル AD、 ID、 ファイナンシャルリテラシー、デジタルリテラシー、そして金融 ID です。この分野において進展するためには、堅牢なデータを集めなければなりません。セギンのフィンテックのデータベース、 IMF の金融的な努力の中で金融包摂のデータを集めて収集してまいりました。しかしながら多くの国においては情報ギャップがあります。金融機関の女性のクライアントがどのくらいいるか、あるいはどういう金融プロダクトが女性に届けられているかという意味でデータが不足をしているわけで、もっと詳細なるデータを集めて、そして証拠に基づく意思決定をし測定をしなければなりません。メキシコにおきましてデータが示したのは、退職時の貯蓄が女性が非常に少ないということが分かりまして、メキシコは特別に女性のための仕組みを作って240万の女性にこれを届けるということをいたしております。データを活用できる一つの例です。データを集めるということが第一のステップです。さらなる、しかしながら調査をしなければなりません。何がうまくいくか、女性のエンパワーメントのために、こういう脈絡で
あらゆる W20 の海洋グループの作業を活用することもできましょう。しかしながら大幅な進展があるとするならば、この作業を1年中実施しなければなりません。そして前の年の作業に常に構築していかなければなりません。 W20 の加速プラットフォーム、女性の経済プラットフォームのためのものを今日は発表したいと思います。このプラットフォームはデータ収集能力が高まり、公共財のリサーチを促進し、そして政策提言を可能にするものです。女性の経済パワーを解き放つために、これは W20 の作業も強化するものであります。そして何よりも金融包摂の提言の実施、デジタル包摂の実施、労働包摂の実施、各国においてのそれにつながるのです。プラットフォームを通じて強いモーメンタムを作り、そして行動をのきっかけとなればと言います、なればと思います。この G20 に参りまして大変嬉しく思います。メルケル首相がこのアイデアを初めて私どもに話しかけてくださいました。安倍総理もいらっしゃることを嬉しく思います。ご努力に対して感謝をいたしております。ウメノミクスを通じて、そしてその他女性のエンパワーメントに貢献してくださいました。 W20 のマクロン大統領のご貢献に関しても御礼を申し上げたいと思います。特に男性のリーダーに聞いていただきたいのですが、この問題は女性とともに同じくらい男性にとって重要な問題なのです。もし成功を達成するならば、男性のリーダーシップ、そして男性の模範決意にかけたいと思います。ありがとうございました。次は米国大統領トランプ補佐官にお願いをいたします。安倍総理、このような場を大阪という生き生きした街で開いていただきましてありがとうございました。私が行政府の一員として初めて外国に行ったのは、その東京に来ることでありました。今日のトピックと同じようなことについて話をするということでありまして、総理のこの大事な問題に関するリーダーシップに感謝をいたします。また牧島王妃の大胆なリーダーシップに感謝をしたいと思います。本当に大きな進歩を彼女のリーダーシップの下で遂げることができました。これだけ多くの元首首脳の方々の前でお話をすることができるのは本当に嬉しく思います。大きな改革を皆さんが導入なさいました。世界の中で最も過小評価されている資源であります。そしてそれは女性の能力ということであります。我々は共有された目標を持っております。女性が経済に包摂されるということは社会正義の問題だけではありません。もちろんそれは社会正義の問題でありますが、賢い経済的な防衛政策でもあるのであります。牧島王妃がいらっしゃいましたように、おっしゃいましたように、男女平等に労働市場に参画すれば、予測によりますと12兆ドル、あるいは2025年まで28兆ドルまで増えるということが言われております。女子の労働参加力が上がるということは、暴力が少なくなるということであり、国際的な紛争を軍事力で解決する可能性も少なくなります。これを支持するということ、最もスコアの低いジェンダー差別で低いところに位置づけられている国々というのは、武力紛争を経験している国が多いのであります。そういう事実があるにもかかわらず、100カ国以上におきまして、女性は法律の下で平等な権利を持っておりません。例えば専門職を持つとか、土地を相続するとか、自分の事業を行うために資本にアクセスを持つことができないということがあります。ですからハンブルグの G20 でメルケル首相の指導のもとに、日米それからドイツ、それから世銀などによりまして WeFi ということを始めました。そして26億ドル以上のお金を導入いたしまして、そして多くの女性の起業家を助けました。このうちの資金の半分以上が脆弱国家の女性に向けられております。トランプ大統領は WGDP という構想を打ち上げました。これは政府全体が女性のエンパワーメントをアメリカでやっていくという政策であります。我々5000万の途上国の人たちが2025年までに女性を支援するということであります。ここで3本柱になっております。一つは職業協力をするということ、女性がエンタープレナーとして WeFi のように成功するように助けるということ、それから
政治法的及び制度面での障壁を見極めて減少させ、そして改善を推進していくためのプログラムであります。これまでの数十年間、ここにおられるような国々の方々は大きな進歩をいたしました。そして女性の権利、経済力を認識されました。アメリカにおきましても、トランプ大統領は減税をいたしましたし、それから育児のためのシステムも充実いたしました。そして育休を取るということができるようになりました。また女性のアントレプレナーに対する支持もあります。ですから、女性の失業率というのは今やアメリカでは65年来の低みにあります。過去2年半で 60% の仕事が作られたのは女性によって作られているのであります。でどの国でも、これアメリカも含めて、もっとやらなければいけないことたくさんあります。我々は女性のエンパワーメントにメリハリをつけまして、 G20 のアジェンダの中核にこれを位置づけるべきだと思っております。大胆な提案をすることによりまして、過去の制約を認識することによりまして、女性は家族の貧困から脱却することができ、経済成長に貢献し、そしてより大きな平和と繁栄に貢献することができると思うのであります。これは我々が求めているレガシーであります。将来我々子どもたちにこういうレガシーを残せたら誇りを持てるだろうと思います。ですから、ここにおられる皆様と一緒に、サウジアラビアが来年の G20 の議長国でありますけれども、こういった重要なクリティカルなゴールをぜひ促進したいと思っております。ありがとうございました。ありがとうございました。それでは写真セッションとなります。ステージ上のリーダーの方々はご起立いただければと、そして国際組織ステークホルダー、前の列にいらっしゃる方、スタッフの方がご案内いたします。ステージの方にご登壇ください。Everybody, please move a little to the center. Please look at the camera, please. Everybody, please look at the camera, please.Photos okay? Everybody smile. Well, thank you very much. Now we are closing the leaders' special event. Thank you very much for your participation. All leaders, please start moving to the plenary room. The third session is going to start shortly. All leaders, please start moving to the plenary room.We kindly ask all guests to leave the receiver for simultaneous translation on your chair or pass it to the staff. For international organizations and stakeholders who are going to participate in the press briefing, please remain in this room and wait for further announcement and assistance.
Excellencies, please take your seats. Distinguished delegates, please take your seats. The session is about to begin. Excellencies, please take your seats. Distinguished delegates, please take your seats. The session is about to begin. The session will begin. The session will begin. セッションが開始いたします。昨日は世界経済、貿易及びイノベーションについて首脳間で率直な議論を行い、 G20 として共通の立場を見出し、責任を持って対処していくことの重要性を共有しました。本日は第3セッションで格差への対処や包摂的かつ持続可能な世界について、第4セッションで海洋環境や気候変動等の地球規模課題について議論し、結束した姿を打ち出したいと思います。それでは第3セッションの議論に移りたいと思います。グローバル化やイノベーションが多大な恩恵をもたらす一方、格差の拡大等に対する不安の声も上がっています。こうした声に正面から向き合い、成長の果実を社会の隅々まで行き渡らせていく、特にイノベーション、人口動態の変化、ジェンダー不平等がもたらす格差にもしっかりと対処していきたいと考えます。イノベーションや人口動態の変化に対応するには、高齢者や若者の雇用を確保し、柔軟な働き方を導入していく必要があります。日本ではこの6年間で生産年齢人口が503万人減少したにもかかわらず、就業者はむしろ384万人増加するなど、国を挙げた取り組みの成果も出ています。ジェンダー平等も重要であり、先ほどの首脳特別イベントでも、すべての女性が輝く社会の実現への取り組みの重要性を再確認しました。2025年までに男女の労働参加率の格差を 25% 減少させるブリスベンゴールを達成し、女子教育支援、女性の起業家、ビジネスリーダーとの連携強化も前進させたいと考えます。誰一人取り残さない、包摂的かつ持続可能な世界の実現のため、これを阻むボトルネックを打破していくべきであります。債務やインフラといった国家の視点と、保健や教育といった人の視点から、SDGs の達成をはじめとする開発課題に取り組んでいきましょう。国家レベルでは、途上国の債務が積み上がっており、透明性の向上、持続可能性の確保が喫緊の課題です。債務国の能力構築支援や、公的および民間の債権者による貸し付け慣行の改善に向けた作業の一層の進展を期待したいと思います。とりわけ、持続可能な成長、開発に不可欠なインフラ投資には、量のみならず、質の確保も重要です。開放性、透明性、経済性、債務の持続可能性といった要素を含む質の高いインフラ投資に関するG20 原則を首脳レベルでも承認し、今後、非 G20 メンバーにも広げていきたいと思います。一方、人に着目すれば、ユニバーサルヘルスカバレッジの実現が不可欠です。昨晩の財務・保健大臣会合で、途上国における UHC ファイナンスの重要性が共有されたことを歓迎したいと思います。高齢化についても、健康寿命のさらなる延伸や、社会保障の持続可能性の確保等の日本の経験を共有していきたいと思います。感染症等の健康危機に対しても、G20 の連携が不可欠であります。人間の安全保障の観点からは、仙台防災枠組みに基づく世界の強靭化と防災の主流化、そして質の高い教育といった取り組みについて、G20 として貢献していくべき
であります。SDGs の達成には、科学技術イノベーションが不可欠です。G20 で新たに合意した STI for SDGs ロードマップ策定のための基本的考え方を広く共有していきます。加えて、日本は地球規模課題の解決に必要な資金確保のため、社会的インパクト、投資や休眠預金を含む多様で革新的な資金調達のあり方を検討し、国際的議論の先頭に立つ考えです。以上の諸点について、本年8月に日本で開催される TICAD7、9月の SDGs サミットや USC ハイレベル会合を含め、さまざまなフォーラムで議論を重ねていきたいと思います。それでは、ここでプレスの皆様にご退場いただきますので、しばらくお待ちをいただきたいと思います。